時は2023年下旬、年末年始トリップを目前に控え、DIY に残された週末はただの一度だけ。限りある時間内に旅に最低限必要な装備を再構築していく。280キロもの重量に耐えるセミダブルサイズの伸縮式ベッド、仕切りのない開放的なマルチルーム、設置したばかりの冷蔵庫を再び移設する。間に合わせることのできないサブバッテリーの代替はポータブル電源に託し、ありったけのブルーティーを満載するのです。どうぞ最後までご覧ください。ザ・つかさんファミリー。さあ、動画の公開の方はね、年明けてると思いますけどね、本日は DIY できる週末の年内最終でございます。さあ前回ね、このように高床式の床をね、貼りましたけども、この状態ではね、年末年始トリップ行くことがね、できませんのでね、最低限必要なもの、ベッドをね、作っていきたいと思います。こちらのね、ベッドマット、もともとね、車両の後方の方にね、セミダブルサイズのベッド展開するための、これがね、マットになるんですけどね、このベッドマットを再利用しましてね、車両のこの右側面、こちらにね、ベッドを作っていきます。今回はね、失敗してる暇などございませんのでね、木材のカットすべき寸法、すべて書いてありますんでね、この通りにカットしていきます。使いますのはね、この杉の KD 材。これなんて言うんですか、30mm×40mm の野口。これを使います。この切り出しを行いました木材を設計のね、図面通りに組んでいくだけですね。さあ行きますか。ベッドフレームのね、おおよそ基本的な部分できましたんで、で、これからね、後ろにありますベッドマットを上に組んでいくんですけど、伸縮できるベッドにしますんで、スライドレール、これを使っていきます。スライドレール組んでいくんですけど、これね、組み方なんですけどね、これ完全にこれ自己流でやっていくんですけど、口で説明するのが難しくてね、ちょっと見といてもらえればなと思うんですけどね。3段でスライドをしますんで、一番下、2番目、3段目、上とね。で、この一番下の方はね、この、底の方に設置しても構いませんのでね、位置合わせをしていくんですけど、こうやって木を適当に当てられましてね、この隙間なくすところで位置合わせしまして、で、これでちょっと今、顔がね、ソファから出るということになりますんでね、これぐらいの位置で止めちゃいましょう。そしてね、こちらのスライドする方はね、ちょっと浮かせんとダメになりますんで、それに使いますのはね、こういう端材をいつも使います。これはですね、これぐらい浮きますとね、スライドに支障が出ませんので、この寸法で、レールを固定していくんですけどね、このままね、このまんまスライドしてきましてね、これで、ここ固定したまま、仮止めしましょう。さあ、これでいけるんでしょうか。こんな感じですね。こんな感じ。画面でいうところの、左ですね。こちらがこのフレームに固定しましてね。このレバーを上げると、上げまして、これがね、これがベッドマットが固定される方ですね。これがスライドすると。はい、これで OK ですね。これをあと3本作っていきます。
さあ、あとはね、マットとレールと、ベースの骨組み、これをね、組んでいきます。終わった。つかささんち。あとはね、ベッドマット乗せまして、で、ベッドマットの下からね、このレールの上のね、稼働する方へ、ビス止めですね。さあ、皆さん、ご覧くださいよ。リアのね、ベッド、完成しました。現状はですね、横向きのシートになっておりますけどもね、まずはね、この状態で私、座ってみます。座面の高さはね、いろいろ理由がありましてね、極限まで高くしてあります。ですんで、私の座高でね、きちっと座るとね、もう頭当たる感じなんですけど、ゆったり座る場合でね、まあ髪の毛が若干当たるかなと、そのようなサイズ感となっております。スライドレールを用いまして、セミダブルのね、サイズのベッドになりますんでね、ちょっと展開してみましょう。という感じですね。まあ耐荷重なんですけどね、一応140キロまで耐えられるレールを使ってますけどもね、ただこの、せり出す幅がね、450ミリしかございませんのでね、私80キロ乗りましてもね、全然余裕でございます。残りの作業、こちらの後方の空いてる部分、こちらにマルチルームと冷蔵庫の方を移設していきます。さあ、これ運びますか。回したいですね、ぐるっと。よいしょ。いい感じですね。さあ、そしてね、冷蔵庫の電源なんですけどね、サブバッテリーまだ復旧させるだけの時間がありませんので、今回は、ブルーティーさんのポタ電 AC200L でございますよ。こちらでね、旅中の冷蔵庫の電源をね、賄おうかと思います。うわ、幅は、いや、ありませんね。バッチリですね。続きましては、もう一つのブルーティー AC200MAX でございますよ。AC200L さんの隣にね、AC200MAX さん、並べましょう。そしてもう一つは、AC73 でございますよ。AC73 はこちらの方に、前の方に行きますか。そしてさらなる予備電源として、AC2A3 でございますよ。AC73 の上に行きますか。これで完璧じゃないですか。ブルーティーのフォーメーションが完成でございます。冷蔵庫の電源なんですけどね、一旦 AC200L さん、こちらのね、電源を使うことにします。ただね、AC200 さんの場合は、定格出力が 2000W と大きくなりますので、インバーター自体のね、待機電力が大きいはずなんですよ。なのでね、冷蔵庫のね、消費電力に対して待機電力がちょっと大きすぎる。もったいないかもしれませんので、もしかするとね、旅中に小型のね、AC73 の方にね、もしかしたら変えるかもしれませんけどね、一旦これで様子を見ます。ソファー兼ベッドとね、冷蔵庫の設置完了しました。でね、最後の仕上げのマルチルーム作っていきます。今回壁のようなものは作りません。これですね、シャワーカーテン。
このようなね、簡易的な仕切りを持ちまして、マルチルームとすると、そのようにしたいと思います。園芸用のね、これなんか束ねるやつですね。これを使いましてね、これをレールの代わりにしますんで、そうしていきまして、そしてここへ祝えると。そして端をね、適当なところへ。このネオジム電池に、このアイボルトをつけたものね、これを使います。こんな感じでね、いいんじゃないでしょうか。あくまでもね、簡易的なもんなんで、使用しますときはね、アイボルトに、これね、C の輪っかかましてあるんですけど、これを外しますとね、こういう風に、ここから入れると、出入りできると、そんな感じですね。十分じゃないですか。これで役目は十分果たせると思います。いや楽しみですね。つかさんち。ザ・つかさんファミリ今日は天気がいいね。はい、何名様ですか？根性、金長、金直。オリーブ牛。あれかな、小豆島か何かのやつかな。いやさ、ブルーティーさんのホタテ祭りやけどさ。だけどさ、このさ、バランスすごく良くない？この3つあると役割分担完璧やね。この座面の高さ、極限まで高くしてあります。リアに家庭用エアコンつけた場合に、座面をね、できるだけ上げることで、スムーズにね、冷気が前方の方に流れてくるように、そういう風な板がございます。あともう一つは、収納のボリュームをできるだけ多くしたかったのでね、2つの意味を兼ねまして、この座面がこのように高くなっていると。